DS で2つの音色を重ねて鳴らす設定をし、パフォーマンスで保存する方法。デュアルボタンを押します。パッドの1を押します。マリューダイヤルで1番に設定したい音色を選びます。 パッドの2を押します。バリューダイヤルで2番に設定したい音色を選びます。ライトボタンを押し、点灯させます。パフォーマンスライトを選び、 エンターを押します。保存するデータに名前を付けます。名前が決まったら、エンターボタンを押します。バリューダイヤルで保存先を選びます。エンターボタンを押します。 are you sure? と表示されますので、矢印ボタンで OK を選択し、Enter を押します。Completed と表示されれば、保存は完了です。保存ができているか確認します。